こんにちは、オリンです。今日はですね、ダイソーで購入してきましたコットナブル、こちらを使いまして長袖のコットンセーター作っていきたいと思います。コットナブルのパールイエローですね。材質は綿 100%、 25g 入りの約 85m 入っています。かぎ針の目安が3号ということですね。411番パールイエローです。今回 3.5 ミリの6号で編んでいこうと思います。では3種類同じものを作るんですけども、袖で説明をしたいと思います。でお袖はですね、私の編み加減で47センチぐらいの長さになっております。全体で105目編んでいます。でここはリブなんですけども、リブが10目で本体が95目の模様編みになっております。でここはご自由に変えていただいて結構なんですけども、作り目の考え方としまして3の倍数プラス2目で作っております。立ち上がりも含めると3の倍数でいいと思うんですが、3の倍数プラス2目の目数で作っています。では作っていきます。105目なので、106目鎖を編むんですけども、今回見本で16目編んでいきたいと思います。見本で16目編みました。本来は106目編んで立ち上がり1低めております。ではこのポコポコした裏山に通していくんですけども、まずリブの方から編んでいって、で本体を編むっていう感じで編みます。裏山2個目ですね、2個目に通しまして引き抜き編みを編みます。はい、お袖のリブは10目なので10目引き抜き編みをして、それから模様編みに入っていくんですけども、見本なので4目だけ引き抜き編みをさせてもらいます。10目引き抜きを本番はしております。3、4と、はい、4目引き抜き編みしました。1段目の編み方はですね、中長編みをこの後ずっと編んでいきます。裏山に1段目だけ裏山ですね、裏山に中長編みを編みます。はい、こんな感じで私の場合は11目、中長編みを編みます。で本番は95目中長編みを編んでいます。はい、編めました。本来はここが10目の引き抜き編みになっていまして、で、中長編みが95目になっております。はい、それでは鎖1で立ち上がって編み地をひっくり返します。続きまして2段目ですね、これから先偶数段はずっと、引き抜き編みをしていきます。で、取る箇所はこの中長編みだとここが頭になっているんですけども、これですね、これの奥の半目です。この奥の半目に引き抜き編みをしていきます。はい、ここですね、こんな感じで引き抜き編み、はい、今11目引き抜き編みをしてきたんですけども、この先のリブもずっと同じように引き抜き編みをします。なので、15目ずっと引き抜き編みです。15目というか本番は105目ですね。104目の引き抜き編みを奥の半目にしていって、この最後の目ここだけ普通に頭を取って編みます。ここが頭の2本なので、これ、はい、ここを引き抜き編みします。で鎖1で立ち上がって編み地をひっくり返して、またリブの部分はずっと同じなので、この奥の半目に引き抜き編みを10目行っていきます。ここでは4目します。奥の半目っていうのが分かりにくいかもしれないですけど、この一番寝てる外側のものになります。ここ
今4目編みました。本来は10目です。はい、でですね、3段目編みます。3段目はクロスして編むんですけども、一番最初の目と一番最後の目だけ普通の中長編みを編みます。まずは中長編み、はい、で、ここから模様編みを3の倍数でずっと編んでいくんですけども、まずこの奥の半目を取るのはずっと同じです。あ、今の中長編みも奥の半目を取っております。はい、でこの奥の半目 1,2,3 この2本が目なんですけども、この奥のこっち側ですね、このここです、ここ、はい、この奥の半目3つ、1,2 と飛ばして3番目3番目、こちらに中長編みを入れるんですけども、まず鎖を1回します。で糸をかけて 1,2,3 の3番目ここに中長編みを入れます。はい、で中長編みを編むんですけども、ここに中長編みが入っているのでまたぐ感じで編んでいくんですけども、糸をかけてここに針を入れてここから取ってきます。はい、これで中長編み、こういう感じの模様編みになります。でまた鎖を編んで、で2目飛ばして、で3番目に、はい、こうしてこうはい、でここにこう入れてこうですね。はい、で鎖1で、で 1,2 飛ばして3番目、1目余ったら正解です。はい、引っ掛けて通す。はい、こういう感じでちょっと穴が開くような模様編みになります。はい、では最終の目、奥の半目ではなくて最後の目は2本取ります。はい、中長編み、はい、3段目できました。鎖1で立ち上がって編み地をひっくり返し、偶数段ですね。偶数段は奥の半目に引き抜き編みをずっと端まで入れていきます。一番最後の目だけ頭の目を取ります。偶数段はずっとこれですね。はい、この、4段1セットでずっと編んでいくんですけども、次の段の中長編みはですね、奥の半目取ります。はい、最後の目だけ頭2本取ります。はい、で鎖1で編み地をひっくり返しまして、ちっちゃい引き抜き編みを10目ですね編んでいって、で中長編みを奥の半目に編むので、そこまで編みますね。はい、引き抜き編みを10目編んで、で95目の中長編みを編みます。はい、でここから中長編みなんですけども、この奥の半目ですね、ここに1,2 と、これが頭です。これ 1,2 よいしょ、これとこれですね、これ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 の奥側ですね、ここちょっと見えない、これです。はい、持ってきて3本、はいはい、こういう感じでビーッと編んでいって、また引き抜きで引き返してきて
で、リブ編んだ後にこのクロス編みます。ピットで、また引き抜きで戻って、で、リブで中長編みっていう感じで、どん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 編んでいきます。っていう感じで編んでいくとこういう模様になります。今これ前身頃の途中なんですけども、こういう感じで、ちょっと裾も引き抜き編みに今回しているのでキュッとなっちゃってるんですけども、まあキュッとしてきようかなと思って、こういう感じに、あ、これ横なので、こう本来着るときはこういう形ですね。こういう感じになります。はい、これが表でこれが裏なんですけども、今袖はこの目数で作って、私の編み加減だと47センチ46センチぐらいになっております。で、前身頃なんですけども、前身頃は全く同じ編み方で、全部で127目になっております。はい、で、リブが14目、模様編みの部分が113目になってまして、ここですね、ここが15目残して折り返しています。ここから上がってきた時にここ15目残した状態で、引き返しています。引き返した状態でですね、この10セットぐらい編んでいます。で、また15目足すところまで来ているので、そこをちょっとお伝えしたいと思います。今この中長編みを112目まで編んできました。はい、で、ここから普通に増やしていくんですけども、最後の目の中長編みはですね、まあ、これちょっと見た目そんなに変わらないと思うんですけども、2本取ってます。2本取らなくてもいいかもしれないんですけどね、2本取ってます。で、15目増やしたいので糸をかけまして、中長編みなので糸をかけまして、この同じところに入れますね。同じ目に入れて、今3本かかっている状態なんですけども、糸をかけて1本だけ引き抜きます。はい、この状態で、中長編みを編みますっていう感じで編んでいきます。糸をかけて、今作った最初の目のこの根元にこういう、よいしょ、ここに、目があるのでここに通します。ちょっと止めますね。ここですね、ここに通して持ってきて1個だけ通します。で、ここなんですね、今通したの。ここなのでちょっとマーカーしときますね。ここに通したいので、はい、この状態で引き抜きます。あ、中長編みですね、中長編みします。はい、かけて、ここです、ここで持ってきて1本抜いてから中長編み、これを15回行います。はい、ちょっとまあミスっても、ここは後でリブを編むので、まあ、ごまかせるっちゃごまかせます。という悪魔のささやきを、はい、こういう感じであと15目になるまで編んでいきたいと思います。それでは15目足せましたので、鎖1で立ち上がって編み地をひっくり返して、引き抜き編みを編むっていう感じで、同じ編み方で編んでいきたいと思います。後ろ身ごろなんですけども、後ろ身ごろは前身ごろと同じく127目ですね。128目の鎖編みで作り目作って、で127目で編んでいっています。もうこれは増減なしで、14目のリブと113目の模様編みでずっとひたすら編んでいく感じになります。では、4枚ずっと編んで、それぞれ何段編んだか後ほどお伝えしたいと思います。では続き編んでいきたいと思います。はい、それではですね、表身ごろが編めました。ここから
スタートしてビーッと鎖を作ってですね、ここから戻ってっていう感じで5編んで、この透かしが入っている部分が24回あります。24セットなので合計で96段編みました。最後はここで終わってます。ここなのでこの脇の部分をつなげる時の糸にしたいので、その部分の3倍の長さを残して切りたいと思います。でこれがお袖なのでこうですね、こうしてこうつなげるので、これが3倍ですね。はい、これぐらいかな。カットします。これが最後の目なので、ここにちょっと一回通して、鎖を作ってから抜いてもいいんですけど、ここ通してビーッとビーッとビーッとでキュッと締めます。はい、これで完成ですね。こういう感じでできました。こちらが裏で、こちらが表です。ポコポコしてます。でこれがお袖ですね。お袖は2枚同じものを編みました。これは105面で68段編んでいます。まあ編み加減にもよると思うんで、この辺はお好みで書いてください。これが後ろ身ごろになります。後ろ身ごろは前身ごろと同じく96段になっております。こういう感じでですね、前身ごろ、後ろ身ごろで、お袖2枚、これだけ作りました。つなげていきます。まず表身ごろ、後ろ身ごろをこういう感じで中表にして、ここを閉じていきます。でまあこういう感じでなりまして、で後ろ同士をこう合わせていくっていう感じで、ここを閉じてから最後にここをこう折り曲げて、はい、でこう縫っていきます。はい、でそれではまずは後ろ身ごろと前身ごろのここの肩縫っていきます。こっち表で、こっちが裏です。これが裏、こっちが表なので、こういう感じで合わせます。ここを留めていきます。模様が段違いになってますんで、クリップで留めます。中長編みと、あと透かし模様の編み地がこうそれぞれこうなります。でずれないように見ながらこう合わせていってですね、はい、こういう感じで留めます。こっちも同じですね。もう3倍ぐらいですね。3倍ぐらい、ちょっと長めに、はい、とじ針で、まずですね、この辺に、糸始末を先にしちゃいます。3、4、5、6、7、8、はい、こういう感じでしまして、そうしました。この中長編みとこの透かし模様編みを合わせていく。なんかね、普通に、この字閉じですね。普通にこの字閉じをしていきます。なんか適当に、いつも適当です。こんな感じで
コの字取りじゃない、巻きかがりです。巻きかがり、はい、こんな感じでできました。こういう感じでつながってます。ここもう一回通しときます。で、糸始末そのまましちゃいます。ではここはつながりました。はい、こんな感じでつながったので、こっちも同じようにつなげていきたいと思います。はい、それでは肩がつながりましたので、次はお袖ですね。このつながったところのここにつなげていきます。で、裏と裏ですね。はい、でまあ、もうちょっとあの丁寧に後でやるんですけど、真ん中に置いてこの目数を数えてですね、裾から何目のところで、こっちも同じように裾から何目のところっていうので数えてですね、ここの目数とここの目数が同じになるように合わせて巻きかがりをしていきます。左右のお袖をつなげていきたいと思います。でこの脇の下なんですけども、ここをずっと巻きかがりで拾っています。ここは普通に目があるので、それぞれ一つずつこんな感じで拾っていって、ずっとつなげました。はい、それでは最終はこうなってて、ここが開いてて、今こういう感じで開いてるんですけども、ここにリブをちょっとつけていきます。こことここは目があるので、そのまま1目ずつ取っていきますが、こことここですね、こことここはそれぞれ拾っていきます。それでは、この側面はここに目があるので、この目ですね、これを取っていきます。で、問題はですね、こっちですね、こっちのこの辺ですね、ここ、こっちとこっち、これは法則として、このワンセットありますね、これとこれのワンセット、ここに5目ずつ取ろうと思います。厳密にここって決めて拾っていきますが、ちょっと分かりにくいかもしれないので、このワンセットに5目拾うっていう感じで拾っていただければいいかなと思います。今こういう状態になっていますので、この辺から始めていきます。1、2、3番目で、この筋は残すのでこっち側です。これですね、ここにフックを通します。はい、で糸を持ってきてかけて鎖を1回します。キュー、はい、はい、キュッとしまして、で4目のリブにしたいので5目鎖を編みます。1、2、3、4、5ですね。はい、で1目目は立ち上がり、1目は立ち上がりなので、後ろの裏山2番目、ここから引き抜き編みをしていきます。1、あ、すいません、マーカーないですね、マーカーした方が分かりやすいです。まあ、4目なんで大丈夫かな。はい、引き抜き編みをしていきます。裏山を取って引き抜き編みしています。はい、4目なので4と、はい、できました。そしたら次の目ね、横の目ちょっと分かりにくいですね、今ここに、ここに入ってますので、この横のここですね、まずの横のここに引き抜き編みをしてつなげますね。したらその横の目、ここにも引き抜き編みをします。はい、2目引き抜き編みしました。根元の2目ですね。でこの2目引き抜き編みができたら、編み地をひっくり返して今拾ってきた4目を同じように拾っていきます。で立ち上がりは今したのでなしで、
1、2と飛ばしてこの3目目の奥の半目ですね。1、2、3、ここです。ここ、ここで、ここ、ここと1本ずつ取って最後の目だけ、分かりにくいですけどマーカーしといた方が分かりやすいですね。この、はい、この1本とこの1本でこの2本、ここが目ですね。この奥の半目はここです。ここが頭になります。拾っていきます。はい、よいしょ、ここです。これですね、これで、これのこれ分かりにくいでしょうか。こうですね、リブがね、やっぱり分かりにくいっていうコメントをよくいただくんですけど、よいしょ、こんな感じで、で鎖1で立ち上がって編み地をひっくり返して同じように拾っていきます。ここ、ここ、ここ、ここですね。でこっち側、本体に返っていく方はここも1本しか取りません。このでもリブがね、やっぱ綺麗、引き抜きのリブが一番綺麗なので、どうしてもこれで編みたくなってしまいまして、こういうちょっとちっちゃなリブになります。でまたここに帰ってきたら、今拾ったところの横のこの目に引き抜き編みをします。引き抜きで、ここも引き抜き、はい、こういう感じですね。でまたひっくり返しまして、奥の半目取っていくんですけども、2目を今引き抜いた2目は飛ばして、ここからですね、引き抜き、引き抜き、引き抜き、でここは2本取りますっていう感じで、鎖1で、あ、絡まって、はい、感じですね。で目があるこの部分っていうのはこのままどんどん拾っていくんですけども、ここまでちょっと拾っていきたいと思います。それでは正面来ましたんで、の取り方ですね。ここは中長編みなのでこう取ります。で次は引き抜き編みの部分取ります。はい、次はですね、ここで、ここめっちゃなんか適当に取っていくんですけども、こういう感じで拾っていきます。でこのここですね、引き抜き編みをしたとこで中長編みの箇所っていう感じで、引き抜き編みをしている盛り上がってる箇所は絶対に取ります。で中長編みのとこには1目入れて、でこの盛り上がってる箇所の間に2目取る感じです。私はこことこことを取ります。で中長編みのところに1目取って、盛り上がってるところでこことここでここ、ここここって感じでどんどん
拾ってこれぐらいの高さになりますんで、これをずっと一周ぐるっと続けていって、でここは目を15目取って、で後ろも同じように取っていきたいと思います。それでは続けてリブを編んでいきます。はい、それではぐるっとリブを編んできました。こんな感じになります。この辺お好みで調整してみてください。6とか7ぐらいでもよかったかなとか思います。で今この4目編み終わった感じでですね、で最後に1目引き抜き編みをして本体につなげてから鎖を1回して抜きます。短く切ってますね。とじ針に変えて閉じていこうと思います。今この裏返った状態でつなげます。この4目ありますね。でここも4目がずれてちょっと分かりにくいですけど、まあ、4つ、ここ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 って感じかな。ここを取ります。私でこっちはもうこれとこれと、これとこれなの で, こ, れです、ね、こっちに糸がある状態でこっちから拾っていきます。この外側この1本とこっちも外側1本、ここに通していこうと思います。ちょっと、はい、こんな感じで1本ずつ、はい、これとこれ、これとこれですね。はい、でここも分かりにくいですけど、まあ、これとこれ、はい、これでつながりました。ここです、ここ、はい、で今のところもう一回同じところを二重に通しておいて始末します。つながりました、はい、ではこれで完成になります。裏返ってるので裏返します。リサイクルコットン 50% 使用ということなので、ちょっと編んでる時にホコリがすごく舞います。ですのでちょっと換気しながら編んだ方がいいかもしれないです。車の中で編んだりするともうホコリがすごい舞い上がってるのが目に見えるぐらいのホコリが舞い上がります、はい、家の中でもこんな感じで舞い上がってるんだろうなって思うんで、もう出来上がったらすぐに水通しをしたいなと思っております。ちょっと立体感のある模様になっています。で手首もちょっと締まった感じで、裾も締まった感じにしました。今回今回17玉使いました。こんな感じでもうロットバラバラなんですけども CCECE と買い足し買い足ししてちょっとロットがバラバラなんですけども、色の違いとかは特に感じずに色の心配はありませんでした。17玉でちょうどいいぐらいの少ししか残らなかったです。なので編み加減によっては18玉必要かなっていうふうに思います。私の場合はちょっと緩めなのでお袖が私今回長袖なんですけども、これからの季節はまあ五分袖とか半袖とかで全然問題ないかなっていうふうに思います。春休み前から編み始めてですね、春休み期間中子どもたちがいたので撮影できなかった分お袖もう長いまま編んじゃったので長袖ではあるんですけども、半袖とか五分袖とかで今はいいかなとか思ったりもします。はい、よかったら参考になさってください。全体像をお見せして本日の動画は以上にさせていただきます。はい、こんな感じで仕上がりました。これからの季節にぴったりのサマーニットになっております。では最後までご視聴いただきましてありがとうございました。チャンネル登録とグッドボタンの方ポチッと押してもらえますと励みになりますので、ぜひよろしくお願いします。それではオリンでした。
さよなら。